はい、こんにちは。今、みたらし団子で、ソイ、釣れました。なんと釣れましたよ。見えますか？ここに団子ついてるの見えますか？だいたい15センチぐらいですね、これだと。釣れました。まあ、持って帰るにはちょっと、まだちっちゃめなので、これから海に返します。団子でも釣れるので、皆さんもぜひ試してみてください。はい、それでは、釣果ありました。苫小牧でした。